説の撃墜よ。本物か。あれ、何が起きた。奴はどこへ行った。さあ返してもらおう。彼女から奪ったカウントを5年間を。貴様、よくもこの私に。身の丈ほどもある大太刀を振るい、細切れに切れ刻んでくれる。おのれ、なぜだ。私は選ばれし男、我が剣をよ。その脚力は人知を超え、誰の目にも止まらぬ動きで敵を斬る。ごめんね、怖くない。ちょっと、あ、いえ、すごいです。やっぱりリヒトーさんがずっと探していた撃墜王さんだったんです。さ、ちゃちゃっと片付けて君のカウントを取り返さないと。リヒトーさん、あ、怪我しないで、お願い。怪我してるのは君の方じゃないか。僕は怪我しない。君のカウントを取り戻し、帰って君と一緒にご飯を食べる約束だ。どうする、やめてほしい。いや、やめて。伝説の撃墜王を探しなさい。やっと見つけた。やっと見つけたよ。